15年、私の青春が15年当法廷は被告ジョリーン空城を15年間州立グリーンドルフィンストリート銃警備刑務所にて収容するものと確定する。何やったの？なんでパクられた？無実よ。本刑務所は警備レベル4マキシマムセキュリティ。刑務所じゃ最低でも100か200ドルは持っていかないと生命に関わる。なんなの、いろんなことが起こりすぎる。明日の昼、あなたに面会人が来る。絶対に面会室に行っちゃいけないんだ。何これ？お守りのようだよ。いった！離婚した君のお父さんが娘の君が困った時に渡すようにとお母さんに言ったらしい。死ぬより恐ろしいことがあって、それがこの刑務所で起こっているのは確実なんだ。全てはこの男が仕組んだのに、あの交通事故。いた、あそこの明かり窓から飛び降りたらさ、死ぬと思う。この刑務所に送られる直前、私はあれを拾ったんだ。ジョリー、俺はここからお前を出すために来た。見て、遅れたようだな。何なのよこれは。手に入れたらしい、それがスタンドだ。ほら！ストーンフリー、私はこの石の海から自由になる。